始まりました。ギリニチアイルズポーション、鈴木愛理です。ポーションイコール魔法の精神のように、私のおしゃべりであなたを癒しちゃう魔法のようなプログラムです。さて、今日も一緒におしゃべりをしてくれるのはこの方。はい、スタッフのミッチーです。よろしくお願いします。お願いします。お願いします。はい、今回お気づきの方もいると思うんですけど、まあ、毎回ギリニチってツイッターでね、何かを募集してるじゃないですか。はいはい、そうですよ。なんかすごい久しぶりに雑学を募集してみたんですよなんだ雑学って言って、はい、多分みんな思ってますよ。急に思ってると思うんですけど、私もなんで書いたのかなと思ったんですけど、はい、アイリズポーションって昔ね、アイリズポーションっていうのを別のコンテンツでやってる時に、はいね、はい、お別れ間際の雑学っていうのがあったんですよね。そうです。それがなんか急に蘇ってきたっていう感じですね。本当に 急な雑学、そして特に来てないっていうコメントに急だからよ。急だからみんなちょっとあれしてないっていうね、感じです。じゃあ今後はそういうのもありでね、はい、雑学もあり、何でもいいんですよね本当は。まあ、そうそう、何でもいいんですよ。募集してるものを送らないとダメっていうわけでは全然ありません、はい、ない。ギリニチの自由さをまだ君は知らないっていうそういう感じですね。じゃあ読んでいきますか。じゃあシュウさんからいただいてます。はい、最近雨とか暑い日が多くて服装選びが大変だと感じてます。うん、愛理ちゃんはどんなポイントで最近の夏服を決めていますか。うん、ね、ちょうどそれ見てたんですよ私も今そうだな、どうですかね。でもなんか確かに最近って夏なのか梅雨なのか、うん、わかんないですよね、なんか気候が。だから私もなんかこう今日はなんかノースリーブ着てますけど、はい、ノースリーブ着てて大丈夫な夜とダメな夜あるじゃないですか。うん、絶対に布がなきゃ寒い夜がまだ結構続いてるっていうか、でもなんかジメジメするから長袖もちょっと気持ち悪いしみたいな、羽織が必要かしらみたいな、難しいよね。でもさ、これうちらはまださこう選ぶだけだけどさ、作る側大変だと思いません？そうです。こんなことになると思ってないよね、みんなさ、作って売る側って思ってますけど、でもなんだろう、私は別になんか寒かったら寒かったでめっちゃ動いて暑くなろうみたいなタイプなんで、うん、あんまり決めてないけど、なんか去年ぐらいからあんまりこう好みが変わってないようで、今年そんなにたくさん買ってないんですよ服を。だからクローゼットから出してきて気分のいいものを着てますねっていう感じです。気候とかで決めてないってことですね。うん、あんまり。あ、でも雨の日にこの前サンダル履いたら、つっかけサンダルっていうか後ろかかとがないサンダル履いたら、うん、めちゃくちゃ滑って、前にヒールがちょっとあったんで、で本当に切れそうになるぐらい、なんていうの、その足を置くところからちょっと足自体が横にずるって滑って落ちるみたいな、はいはいはい、でなんか床とお友達、道路とお友達になる瞬間がすごいズコズコって何回もあって、なんかすごい不機嫌なお嬢様かよっていうぐらいすっごい遅いスピードで歩いてる日ありました一歩が本当にちょっとしたセンチしか動けないぐらいのあったんで、雨の日は意外とサンダル向いてないですね。はい、なんか濡れたら拭けばいいかなって思ってたんですけど、ブーツとかが濡れるよりいいかなって思ったけど、いやもう守りに行った方がいいし、なんなら最近はちょっとこうレインブーツの方がいいんじゃないかって思い出した。あ、そうですね、かわいいし、うん、っていう感じですかね。うん、でもレインブーツとかさ、そうだなって思って買った頃にはもう雨やんでんだ多分、夏が来るんで、ね、意外と降らないとかね。そう、意外と降らないとか、そうなんよ。だから皆さん我慢をするっていう選択もありますただ風邪をひかないようにしてくださいね。確かに。はい、次、エミリーさんからいただいてます。今期のドラマで一番気になるのはどれですか。今期のドラマ、あ、私ドラマあれ見ましたよ、荒木優子ちゃんのやつ。全然わかんない。荒木優子ちゃんと中川大志さんのやってたドラマの初回はちょうどお家にいたので見ましたけど、今ナイトドクターっていうドラマに私の親友が出てまして、
それはちょっとおすすめですやっぱさ親友が出てるものとかさ、やっぱキュートもそうだけどさ、はいはい、こう視聴率上げたいじゃん。見てほしいね。確かに仕事増えるじゃんその方が、その子、うん、これから、うん、やっぱ絶対そうじゃん。だからやっぱこうね、仲間のものはできるだけリアルタイムで見たいなと思うけど、うん、ただ正直今期は申し訳ないんだけどアニメにハマっちゃってて、お、とても今期じゃないんですけどね、遅れてるんですけどね、窓マギに、窓マギ沼に浸かり出したもんでまあでも結構窓マギちょっと短くて、うん、アニメが12話までしかなくて、 その後多分劇場版があるぐらいなんで、そんなに多分その生活を支配されるほどではないけど、うん、窓マギ見てるんで今。あ、見始めた。はい。なんでちょっとなんか久しぶりになんかアニメ熱に戻ってきてるんですよ。だからドラマよりも今はちょっとアニメ見てるかな、っていう感じですかね。やっぱね、あのアニソンでしょでしょの番組やるとね、アニメ見たいのが増えちゃうんですよで消化していかないと、あの新しいゲストさん来るたびに面白そうなドラマがいっぱい来るから、うん、アニメがね消化できないんですよ、アニメが。そうそう、あ、そう、アニメが消化できなくて、うん、とりあえず窓マギ、あ、2回好きって思ったら見ようって決めてるんですけど、窓マギは2回好きって思ったんで、ゲストさんが2回来て、うん、2人ともいいって言ってだったんで、それが続いたら見ようって思って。お、え、じゃあ衝撃シーンもこれから出てくる。いや、もう結構衝撃ですよ嘘やんっていうこと結構起きてるし、はいはい、あの思ったより急に音がでかいみたいなみたいなあるけど、女の子同士なのに結構すごい強いなみたいな、ほんとかあるけど面白いね。契約ね、私だったらなんか何も知らなかった私は契約するとか言ってたけど、しちゃうかもとか言ってたけど、うん、ちょっと私は無理かも私は契約なんかね、そう、なんか窓マギの見始める前に私結構ライブとかもセットリストを見てからライブ、うん、あの予習してからちゃんと楽しみたいタイプでもあったりするんで、はい、あのネタバレとかされても大丈夫なタイプなんですよ、うん、ドラマとかも。なんで窓マギにハマる前に窓マギのことを好きな人のまとめを YouTube で見てて、はいはい、そうで、そのなんか願い事とその裏に隠された皮肉みたいな感じのまとめを見たんですよ、うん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 、それすっごい面白くてなんか一回見ただけじゃわからない裏テーマとか、このアニメが伝えようと思ってるものがすごいわかるっていうか、うん、単純にこう、ま、結果なんていうんですか、願い事が叶うだけの人生なんてないっていう、うん、もうこれを叶えるためには何かを犠牲にして全部見た人みたいなでもほぼ結構ほぼ見てるんですけど、はいはいはい、ほぼ見てるんですけど、こう願い事がそんなに簡単に叶うわけないじゃないかっていう、結局人生なんてそんな簡単にうまくいかないぞっていう話、うん、深すぎて怖いんですけどテーマが。だから私はやっぱり苦労してでも自分のありのままの人生を認めながら生きたいって思っちゃった。でも窓マギ見ると壁とかにちょっとこう闇の黒いモヤモヤがあると、なんか魔界につながってるのではないかって思っちゃうんだよねいや沼使ってんなわ、このモヤモヤに反応できる自分に力があったらこの先にある病院の中で苦しんでいる人を助けることができるかもしれない、うん、世界につながっているのか、この先にはもしかしたら命を絶とうとして苦しんでいる人がいるのではないかとかって思っちゃうんだけど結構ダメだね私、沼に浸かると本当にずっと疲れ出すから危険です。でも面白いまでもなんか一回じゃ終われないっていうのもちょっとわかるんですよね。なんか隠された悪者たちの設定の裏に隠されたテーマとかがあるらしくて、それもすごい気になるんだけど、あれ同じもの2回見れないタイプなんですよ、時間もったいないと思っちゃうから、うん、好きでしたね。新しい、自分がハマるには結構新しいジャンルのアニメでした。 うーちゃんさんからですね、はい、放送日7月11日はセブンイレブンの日らしいけど、うん、愛理ちゃんが好きなセブンイレブンの弁当&アイスクリームは何ですかって。あー、金のハンバーグ出た。金シリーズうまいよねうまいよね。だからセブンイレブンに多分助けられてる人めっちゃいると思う、人生めっちゃいると思いますよ。
しかもこのご時世さ、コンビニってマジでさ助かるじゃないですか、うん、空いてなかったり遅くまで空いてなかったりすると。そうなんですよね。セブンイレブンはでも一番買うのはレジ横のアイスカフェラテです、マジで本当にこれはブレずに一番買うね、はい、セブン最近、はい、あのお店で揚げるカレーパンみたいなのが売ってて、うわ今日ね、今日ちょうど食べたんですよ。あ、どうでした？あれめちゃくちゃうまい。やばそう。あれうまい。へえ、気になる、うん、あれさくちゃん、あれはあれだっけ、めっちゃ細いさ、細巻きの切ってない納豆巻きってさ、セブンだっけ、あれいいんですよ。そんなのあるの知ってます？あの納豆巻きって従来だと、うん、あの手巻き納豆みたいな太いやつで、うんうん、あの自分で買ってからフィルムをちょっと剥がしてくるくるくるって巻いたパリパリのやつか、ね、うん、お寿司屋さんに売ってるようなもう切られてる細巻きが10個入りみたいなやつ、どっちかしか選択しなかったじゃないですか、うん、最近細巻きが切られてないで、うん、あのおにぎりの袋みたいなやつの縦長版みたいなのに入ってて、恵方巻きみたいに自分でもぐもぐ食べれるんですよ。へー、手が汚れないんですよ。あ、手が汚れないで、なるほどね、縦長の物差しみたいなスリムボディで納豆巻きを持ち歩けるんですよ、うん、へえ。あれ革命だと思うわ。いやそれは面白い。てかめっちゃ楽、うん、お箸なくても食べれるし、自分で巻かなくてもいいし、うん、パリパリにこだわらないんだったら絶対それでいいと思う、っていう。面白い。へえですね。それが好きです。いや、やっぱみんななんか工夫してくれてるんですね、作り手の方々。マジ感謝、マジ感謝洋服じゃないけどさっきの本当。あとこの前セブンイレブンのモンブランどら焼き美味しかった。なんぞそれ、やばいですよね本当に。ダイエットしようはい、次。ピンククレスの、あの解散ライブ見てどうだった的な質問もいっぱい来ておりますが、はいはい。いや、なんかピンククレスってやっぱり同期のミヤちゃんが一人でっていうか、一番最初はね、やっぱ一人でこう立ち上げて、うん、メンバー選定のオーディションも参加して、うん、で結成されて、こう一人だけやっぱりすごい歴が長い中で、うん、二人のことを引っ張ってきてっていう風にして頑張ってきたグループだと思うので、もちろんその辞めていく二人も頑張ってついていたと思うし、すごい大変な時期も苦労もあったと思うんだけど、多分その解散するってなった時に一番最初にライブで泣いたのがミヤちゃんだったんですよ、解散ライブで、うん、一番最初に涙を流したのがミヤで、やっぱりだからねえ、やめるってなった時もなんか最後だから頑張ろうみたいな感じで元気にやってても、やっぱり一番寂しかったのはミヤなんだろうな。てか寂しかったっていうか、こう思い入れがあったというか、頑張ったというか、まあ、ミヤだったんだろうなってすごい見て思いました、涙を見て。うーん、なんかね、やっぱこう、うん、私も Q党を解散したり、ボーノ解散して、ハロプロ卒業してから、やっぱりあのハロプロ時代にこうでき、ハロプロだからできたこと、ハロプロだったからできなかったことってどっちもあるけど、うん、やっぱこうハロプロにいることでできたこと、まあなんだろう、人生ってやっぱさ、なくなったものの方がよく見える時とかってあるじゃないですか、うん、だから音楽でいうと結構本当に一人になってからは自分のファンもいるけど、基本は新しい場所に自分一人飛び込まなきゃいけないことがありは多くて、ハロプロのファンとかってこうハロプロジェクト卒業したらもう興味ないっていう人も結構たくさんいるから、それはもうしょうがないのも分かってるんですけど、ピンクちゃんも多分同じで、グループ活動をしてるのにハロプロじゃないから新しいところに飛び込まなきゃいけなくて、多分たくさん苦労もしただろうし、でもね、いい曲いっぱいあるんですよだからなんか楽曲はなんだろう、なくならないじゃないですか、うん、だからたくさん聴いてくれる人がこれからも増えて行くといいなって。キュートも結構解散してから知りましたっていう人多いから。ああそうですよね、うん、それでもでも私は嬉しいので、自分が頑張ってきた過去が認めてもらえてるって嬉しいから、なんかのきっかけでもいいから、そういう風にピンクちゃんもこれからもみんなの心に刻まれていくといいなって思ったんですけど、うん、あのヒカルちゃんと私同じ美容室なんですよ。
小林ひかるちゃんとほうほうほう。それはでもたまたまで多分、うん、多分ね、わかんないけど多分たまたまで。でピンククレスの解散ライブがあった次の日だったかその次の日に、うん、やはり美容室に行ったらひかるちゃん同じ時間にいて、うん、それなり美容室にこうやって行ったら隣に鈴木じゃんってなんか聞いたことある声だなって思って振り向いたらひかるちゃんが髪の毛染めてました。すごい合うんですね、すごい偶然ですよ。なんかひかるちゃんってもともと涙の色とかの時代からあの握手会とかに来てくれてた子なんですよ。キュートとかベリーズとかので、なんか私はもうお宅に戻ったんでとか言ってていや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 みたいな、もうあなたも後輩としてあの活動してきたんだから、そんななんかもう距離感急 にね変わんなくていいんだよみたいなこと言ってえとか言って、ね、いやちょっとひかるちゃん面白い、相変わらず面白いって思ったんですけど、まあでもねイメチェンして新規一点新しい新境地で頑張るって言ってたんで、3人それぞれが幸せになっていくといいなって思いますね。ありがとうございます。ありがとうございます。じゃあ今日のゲームのコーナーいきますか。いっちゃいますけよ。ハルトさんがですね、うん、最後のクイズ自由すぎてわからないし面白くて腹筋痛いわらっていうね。いいね、シックスパックも夢じゃないじゃん。シックスパックも夢じゃないじゃん。めちゃくちゃ笑っとるやんこれ。よかったね、私も割れたいな、いいな。いや割れてシックスパックになったとは言ってないけどね、腹筋痛いって言ってない。ぜひ割ってください。嘘ね、そんだけ笑ってくれりゃ。メガークは8パックぐらいに、うん、めちゃくちゃこの、いやでもいいですね、めちゃくちゃ割れる。そのコーナーで そんだけやってくれりゃもうやりがいがありますよね。やってよかったですよ。なあシュシュシュ。今日は深拓さんからいただいたおかしいなっていうゲームです。はい、1 滑舌レベルがジョーのジョーだったはずなのに周りに聞き取ってもらえないとき。2カバンに入れたはずのものが現場に到着してなかったとき。3目の前で今年一番面白いことが起きたとき。なるほどね。いや3のおかしいな、むずいな。ね、むずいね。むずいな。じゃあどうします、今回は。はい。3個言う形式にするか。3個言います。あ、じゃあ3個。あと腹筋割れるんでしょ、3個言ったら。あ、そうか。そう、面白いし、面白いっていうことだから、じゃあ3個言いましょうか。絶対3個言います。順番を皆さん、はい、考えてください。はい、考えましょう。いきまーす。おかしいなー。おかしいなおかしいなはい、どれでしょう。めちゃくちゃむずいじゃん。いや、めちゃむずいよ、今の名演技だわ、これ。ギリギリを攻めるっていう意味ではマジで名女優だわ。ちょっともう一回やっていただいていいですか。え、同じになるかな。もう一回やりますね、もう一回やります。しょうがないな、いきますよ。おかしいなおかしいなおかしいなこれです。今日めちゃくちゃ面白いと思うんだけど。どうでしょうか、聞いてる皆さん。どうでしょう。213ですかね。正解は231でした。あ、231、そうそう、1と3、そう、最後の2つがむずいんだよね。残念でした、ブブー。うわー、ムカつくわ。ブブー。うわー、もうやめやめ、もうやめだやめだ、はい、今日はこんな感じです。皆さん明日からも元気に生きていきましょう。あれおかしいな、さっきまでちゃんと喋ってたのに。あ、いいぞ、今のおかしいな4ですか。4ですか、今の、ね、いつもとニュアンスが変わっておかしいな。皆さんもぜひ明日からはおかしいなを連呼してみて日常を過ごしてください。ね、いおかしいなぁ。そんなはずなんだけどな。意外と使いますね、おかしいなって。おかしいなぁ、ね。おかしいの、ちょっと、あれ、ね、意外と使うな。上司に怒られた時、ちょっとこれちょっと数字ちょっと違うんじゃないって言って、おかしいなぁ。ちょっとちゃんとやったつもりなんですかね。むかつくな。むかつくなぁ。おかしい。
しいの。おかしいな、あれだね、 TPO 考えないでやるとやばい。いや本当急なおかしいな、お前ちゃんと考えろって言われるだけのやつ。なんだその言い方ってなるか。なるやつ。でもちょっと一回試してみて、おかしいなでこれは乗り切れたっていうシリーズ。そうですね、乗り切れた人はメッセージください。そう、もしお客さんお釣りこれ5円やらないですよ、おかしいな、はいけるかも。これはいけるな多分。おかしいなってやつ使うかな。でもなんか例えば遅刻してるよ学校とかで、遅刻ですって、はいはい、おかしいな、家の時計だと合ってたんだけど。もうただの言い訳やんマジで。おばあちゃん助けてたレベルの言い訳やん。いや本当本当ですね。ちょっともう閉めてください、結構もうおかしいなで盛り上がっちゃった、はい、おかしいな、そんな盛り上がったはずないんだけど。いいからもう無限ループいいから。ということで、アイリズポーション、今日もお話ししたのは鈴木愛理とミッチーでした。明日からも胸張っていけよ。オーディー。